ラジオ高等時刻は10時になりました。みんなで作る伝統未来水彩都市高等ラジオ高等。この番組は規制情報さまざまな街の話題をお伝えします。こんにちは、望月香織です。本日はことみせラジオ、情報誌ことみせについてやお店の取材リポートをお送りします。ラジオ高等、この番組は江東区の制作でお送りします。区では区内のお店の魅力を発信する情報誌ことみせを配布しています。特集やピックアップされたエリアのショップ情報など、さまざまなお店を写真付きで紹介していることみせ。登録店舗全店で利用できることみせクーポンが添付されています。クーポンを利用できる店舗と特典内容、ことみせの配布場所はことみせウェブサイトでご確認ください。またスマートフォンなどでことみせウェブサイト内のことみせクーポンを提示することで同様の特典が受けられます。それでは取材リポートをお聞きください。ことみせ事務局スペシャル。本日お話を聞かせていただきますのはことみせ事務局の笠井由香子さん。笠井さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、はじめましてですが、今年の4月から新たにね、ことみせを担当するということですが、まずはその経緯などを教えていただけますか？はい。私どもの会社が江東区の東陽町にありまして、はい。ことみせ店舗には、よく行かせていただいてたんですけれども、はい。その店舗さんから、ことみせ事業のことを聞きまして、この事業に挑戦しようと思ったところです。はい。その会社さんが地域活性化などを担当してらっしゃるんですか？そうですね。私どもの会社は町づくりの会社でして、はい。いろんな行政の町づくりをサポートしております。はい。で、本社が江東区にありますので、私どもの会社で何かできないかなっていうことは、日頃思っておりました。なるほど。じゃあその会社が東陽町にあるということから、まあ、ことみせを知って、ことみせ登録店なども楽しんでという流れなんでしょうか？そうですね。はい。忘年会などでも、東陽町にあります、はい。天狗寿司さん。はい。で開催させていただいたり、はいはい、女子会なども、はい。登録店のお店を利用させていただいたり、はい。日常的に使わせていただいてました。あ、そうなんですね。じゃあちょっと今後もですね、その東陽町の魅力的なお店など、笠井さんのお声で聞かせていただければと思います。はい。はい。そして今現在ことみせ事務局のスタッフさんは何人ぐらいいらっしゃるのでしょうか？常時3名ぐらいおりまして、はい、他にもスタッフはいるんですけれども、お客様の対応として、はい、いるスタッフと、あとデザイナーもおりまして、はい、スタッフの世代も20代から50代と、はいはい、幅広く男女のバランスもよく、はい、おりますので、はい、幅広い方に親しんでいただけるようなことみせ事業を進めていけたらと思っております。なるほど。そのスタッフさんは皆さん取材に行かれたりですとかするんでしょうか？そうですね、はい、分担して、はい、取材に伺ってます。はい。そういったここに取材に行ってきたようなどのお話はされますか？そうですね、みんな取材から帰ってくると、はい、このお店のこれが美味しかったよですとか、はい、こういう品物が売ってたよみたいな情報交換をして、はい、楽しんでおります。あ、いいですね。なんか和気あいあいとした空気が伝わってきますね。最近笠井さんがもう個人的に気になっている登録店などはありますか？そうですね、私まだ行ってないんですけれども、はい、銭湯の辰巳湯さん。辰巳湯さん、はい、行ってみたいなと思ってまして、はい、仕事帰りにお風呂に入って帰るみたいなことをしてみたいなと今思ってます。うん、なるほど。私も最初ことみせに携わるようになってから衝撃だったんですが、銭湯も登録店なんだっていうのでびっくりしました。クーポン内容もチェックしたいところですね。そうですね。はい。さあ、そして、SNS もね、今までことみせさん発信などされていましたが、今後も発信していく予定でしょうか？
そうですね、ちょっと間を空けてしまったんですけれども、はい、これからは積極的に SNS の配信もしていこうと思ってます。はい、私ですね、実はことみせアンバサダーとして SNS で発信させていただいてるんですが、今後そちらの方も合わせてお願いしたいと思います。ありがとうございます。それでは最新号についてのお話を聞かせていただきたいんですが、5月の19日金曜日に発行する最新号ことみせ、どのような特集内容になっていますか？今回の特集テーマは、あなたはどっち？ビーフ派？ポーク派？と題しまして、はい、みんなが大好きなお肉特集です。大好きです。はい、本社のある東洋町や事務所を構えた門前仲町周辺しか知らなかったんですけれども、はいはい、取材を通じて、森下や清澄白河にも行ってきました。はいはいはい、森下清澄白河は古き良き江東区の顔も見せてくれますよね。そうですね、はい、すごいこだわりのあるお店さんが多いなっていう印象で、うん、今回もこれ絶対うまいやつというお料理ばかりで、はい、お店探しの参考にしていただければと思っております。はい、今ですね、ちょっと最新号表紙私の手元にあるんですが、もう表紙からウキウキワクワクが止まらないお肉の写真になっていますね。はい、私が伺ったのは、はい、ハンバーガーのフィールドさんや、はいはいはい、アンチエイジングビーフを提供してくれるオステリアキーボさん、うん、はい、赤身肉がおすすめの焼肉ドラゴンさん、うん、サムギョプサルが美味しいマニモゴさんに伺ってきました。はい、なんかこう一言でお肉と言ってもね、本当にいろいろな種類のお肉料理ありますよね。そうですね、はい、生に近いお肉でしたり、焼いて美味しいお肉でしたり、はい、とても香りがいいので、はい、お腹が空いている時はとても耐えられないような、うん、感じです。そうですよね、私もよくね、取材でいろいろなお店にお邪魔するんですが、プライベートでも絶対行こうって思ってしまうお店ばかりなんですよ。そうですよね、はい、すごい取材の時は、はい、いただけなかったアルコールですとか、はい、夜になればいただけるかなと思って、はい、再び、訪れたお店とかもございます。そうなんですね。笠井さん、お酒もお飲みになるんですね。そうですね、結構好きな方で、はい、これは私とものすごく気が合いそうですね。お酒が美味しいお店なんかも今後共有できたらと思います。そうですね、はい、オステリアキーボさんはアルコールも楽しめるお店なんですか？そうですね、イタリアで有名なモレッティの生ビールが飲める数少ないお店ということで、はい、うん、こちらのお店はディナータイムにも改めて伺いました。はい、あ、そうなんですね。はい、やっぱり美味しいお肉とビールはとっても相性が良かったです。そうですよね。まあお肉ももちろん私大好きなんですが、生ビールもワインも大好きなので、お肉に合うお酒をね、自分で探してみたいななんて思います。はい。まあそしてね、今回お肉特集なんですが、写真見ているとね、よだれが垂れてきてしまいそうなぐらい、このね、ことみせさんの写真のクオリティも高いですよね。そうですね、はい、今回はカメラマンと一緒に取材を行っておりますので、はい、写真のクオリティが高いと思います。そうですね、ちょっと見る人はお腹が空いてる時に見ない方がいいかもしれないですね。ことみせさんって、飲食店以外のお店も数多く紹介されていると思うんですが、まあ、飲食店がね、やはり多いかなと思いますね。そうですね、はい、すごい飲食店が多いので、はい、取材先に行って、うん、お食事をいただくことも多いんですけれども、はいはい、今後の体重コントロールが難しいなと考えています。はい、あ、ものすごくわかります。私も同じ気持ちですが、まあ、コントロールしながらね、健康面に気を使いながら登録店を楽しみたいと思います。はい、さあ、そしてことみせ特集ページ今紹介していただいたんですが、街歩きページというのがあるんですね。そうですね、今回は街歩きページで森下と清澄白河周辺を取り上げております。はい、下町の方ですね。そうですね、はい、このページはことみせの登録店が紹介されているんですか？そうですね、登録店も紹介しておりますし、はい、周辺の観光スポットも紹介しております。あ、はい、例えばどんなところが紹介されているんでしょうか？松尾芭蕉ゆかりの地でもありますので、はい、芭蕉記念館ですとか、はい、俳句の散歩道、はい、松尾芭蕉の像などの観光スポットも紹介しております。うんうん、なるほど、これ地図付きで紹介されているのもありがたいですね。そうですね、はい、観光名所を見ていただいた後にことみせ登録店に寄っていただきたいなと思っております。はい、もうお散歩の片手にこのことみせ最新号を持っていただきたいですね。はい、はい、そして次のコーナーなんですけれども、特集エリア、こちらのコーナーでは亀戸が紹介されていますね。はい、
亀戸エリア特集では蔵前橋通りの店舗中心に取り上げているんですけれども、はい、琴店登録店は飲食店だけではないので、はいはい、バレエスタジオや整骨院、生活雑貨のお店、自転車屋さんなどもピックアップしております。はい、そしてね、こちらお店の紹介とともにクーポン内容もね、パッと一目でわかるのがいいですね。はい、はい、そして続いてなんですけれども、これが新連載ですかね、新たに始まったページ、琴店ストーリー。こちらはどんな内容なんでしょうか？そうですね、今回の琴店ストーリーでは、こだわりの産地、はい、無添加、砂糖不使用のフルーツジュース屋、こちるさんをご紹介してます。こちるさん、はい。で、オーナーの蒼さんの思いをインタビューして掲載しているんですけれども、はい、蒼さんが企業勤めで、栄養が偏りがちだった頃、フレッシュジュースに助けられた経験から実店舗を構えたとのお話を載せております。はい、そういったこうストーリー、店主さんのこの経緯ですとか、そういったストーリーが紹介されているページなんですね。そうですね。はい、このこちるさんね、ジュースに貼ってあるステッカーがとても可愛いのが特徴ですよね。そうですね、すごい、はい、ご本人も可愛らしい方です。はい、今後もこのことみせストーリーでは、そういった店主さんのことですとか、お店のストーリーなんかを紹介してくれるんでしょうか？はい、今年はことみせストーリーではそういう特集を組んでいきたいと思います。はい、わかりました。今後も楽しみにしています。そして、お隣のページですが、これも新たに始まったページですかね。琴店トピックス。こちらはどういった内容でしょうか？はい、こちらでは今回、コンテナベーカリーさんをご紹介しております。はい。で、有機野菜をふんだんに使い、インスタ映えする彩り豊かなサンドイッチで食欲がそそられると思います。はい。1ページね、丸々1店舗が紹介されているということで、写真もたっぷりでね、分かりやすいですよね。はい、はい、さあ次に参りましょう。次が裏表紙、こちらもね、企画のページになっていると思うんですけれども、高騰のおもたせページ、これはどんな内容なんでしょうか？そうですね、江東区で、お土産として、持っていくときに、はい、ふさわしいようなお店をご紹介できればと思っております。あ、お土産としてふさわしいおもたせのページ、はい、はい。今回はどちらのお店が紹介されていますか？はい、今回はアンティチョークチョコレートさんをご紹介しています。はい、私も大好きなお店です。私も取材ではなく普通にお店に伺ったんですけれども、はいはい、とてもセンスが良くて、はい、素敵な世界観で圧倒されてしまいました。わかります。高級感のあるチョコレートの中に、はい、遊び心のある骨付きチキン型のチョコレートもあって、はい、すっかり不安になっております。はい、骨付きチキン型のチョコレート、私もね、何度かこのお店行ったことあるんですが、骨付きチキンは知らなかったんですけど、これチョコレートなんですよね？そうですね、はい、チョコレートです。はい、骨付きチキンの形をしているチョコレート、ちょっとね、見た目がなかなかインパクトがあるので、これはぜひ琴店の最新号で皆さんにも見ていただきたいと思います。実際に笠井さんも購入はされたんですか、こちらのお店で？そうですね、お土産にチョコレートを購入したんですけれども、はい、どれも美味しかったですし、はい、知っているだけで自慢できるお店だと思います。確かにそうですね、このページもね、皆さんに隅々まで見ていただければと思います。さあ4月からね、まあ、新生琴店として始まったわけなんですけれども、琴店のクーポンの使い方などは今までと変わっていませんでしょうか？そうですね、冊子に載っておりますクーポンを見せていただくことと、はい、あとスマホの琴店クーポンの画面を見せていただければ特典が受けられます。はい、わかりました。ではね、クーポンも皆さん今までと使い方は変わらずですので、琴店登録店に行く際はクーポンをね、もうぜひ使っていただきたいと思います。さあそれでは琴店事務局さんから今後のお知らせをしていただきたいんですが、何か出店するイベントなどはございますか？はい、高等子ども祭りに出店いたします。はい、もうこれがですね、来週の日曜日、21日の日曜日ですよね？そうですね、5月21日日曜日、10時から午後4時まで、はい、琴店ブースは午前10時半から午後3時半まで開催しております。はい、琴店さんはどんなことをされるんでしょうか？琴店ブースではスーパーボールすくいを行います。スーパーボールすくい、はい、はい、お子様にぜひ参加していただきたくて、はい、スーパーボールすくいは1人1回スーパーボール3個までお持ち帰りできますので、はい、ぜひ遊びに来てください。はい、もう琴店というね、のぼりが上がったりしてますよね、はい、ブースに。はい、わかりやすく。さあ他にも何かイベントなどはありますか？
そうですね、あの6月になるんですけれども、はい、フーマジャパン2023に琴見世登録店が出店いたします。フーマジャパン、はい、どんなイベントなんでしょうか。東京ビッグサイトで開催される世界最大級の食品製造総合展になります。琴見世登録店の方がキッチンカーで出店したり、特製テントで特別出店いたします。アルコール類も販売いたします。そうなんですね、はい、アルコールも出されるんですね、はい、出るお店などは決まっているんですか。そうですね、日替わりで出店される店舗さんと、はい、前日出店される店舗さんがいらっしゃいまして、はい、で日替わりで出店される店舗さんは、はい、6月6日ですと梅酒堂さん、お梅酒堂さん、はいはい、6月7日ですと亀戸ビア、亀戸ビアさん、はい、6月8日ですとオンリーカモン、オンリーカモンさん、はい、はい、そして、毎日出されるお店も教えていただけますか。はい、前日出店していただけるお店は、はい、江戸東京ビアさん、ホチルさん、トリサンドアンマールさん、はい、忍者パスタさん、はい、南インド料理ナンディエさん、うん、ミートポーク山水さん、はい、元祖豚丼屋トントンさん、はい、アウトドアカフェテントさん、深川姉子屋さん、結構多くのお店が出店されるんですね。そうですね、はい、このイベントは事務局スタッフさんもいらっしゃるんでしょうか。はい、毎日ではないんですけれども、はい、参加する予定です。はい、ではね、もしかしたら運が良ければ笠井さんにも会えるかもしれないということですね、はい、もう一度フーマジャパンの日時教えてください。6月6日火曜日から6月9日、はい、金曜日まで行っております。はい、時間は10時から8時まで開催しておりまして、はい、すごい、午前10時から午後8時まで。そうですね、長時間ですね、はいはい、でも最終日は2時までとなっておりますので、はい、分かりました、はい、ご注意ください。はい、これ詳細知りたい方は琴見世のウェブサイトなどで発信されますかね。そうですね、はい、分かりました、ではそちらをご覧ください。それでは一番最後になりますが、笠井さんからこのラジオを聞いている方にメッセージをお願いいたします。はい、新生琴見世事務所でスタッフ一同頑張っております。まだまだ登録店舗様を覚えきれていないのですが、取材などを通して店舗の方々と交流を深めたいと思っております。はい、また現在登録店舗が1000店までもう少しというところです。おー、はい、1000店登録を目指して新規登録店舗を増やしていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。はい、これ1000店ね、達成したら私とぜひ乾杯していただきたいです。あー、楽しみですね。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今回お話を聞かせていただきましたのは琴見世事務局の笠井由香子さんでした。笠井さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。取材リポートをお聞きいただきました。みんなで作る伝統未来水彩都市高等、区政情報、さまざまな町の話題をお伝えしますラジオ高等、そろそろお別れの時間です。今後もどうぞお楽しみに。本日もお聞きいただきありがとうございました。ラジオ高等では皆さんからのご意見、ご感想、メッセージをお待ちしています。宛先は info@885fm.jp、info@885fm.jp。あなたからのメッセージお待ちしています。お相手は望月香織でした。ラジオ高等、この番組は江東区の制作でお送りしました。